皆さん、チャシティレ。こんにちは。チベットディスウィークへようこそ。こちらはチベットテレビの天神ラクフェルと申します。チベット、ダライラマ法王、そして CGA に関する1週間のニュースをお送りいたします。では、まずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はラダックの歴史的な重要性を称えるラダック・ベルガム・ドゥストゥン賞2022を受賞しました。チベット事務局台湾のバワ・ケルサンギャゼ代表は台北にてナンシー・ペロシ合衆国下院議長と会談しました。オーストラリア議会でジャネット・ライス元老院議員が第8回世界チベット議員会議について報告しました。チベット事務局ブラッセルのリンジン玄関代表はサキャ派の構想らをパリに向かいました。チベット事務局ブラッセルのリンジン玄関代表は台北代表省ベルギー EU のサイミンエン代表と会見しました。チベットオフィスブラジルがユンゲ・ミンギュルンブチェの講演会を開催しました。アリア代表はチベットを応援する全国地方議員の会副会長と会談しました。8月5日金曜日、ダライラマ法王はラダックレイのシンドゥガーにて LAHDC ラダックレイ橋梁開発自治評議会からラダックの歴史的な重要性を称えるラダック・ベルガム・ドゥストゥン賞2022を受賞しました。法王は主員としてこのラダック・ベルガム・ドゥストゥンの式典に参加して環境破壊について言及し、ヒマラヤ地域での環境保護活動の重要性を訴えました。green shiramang shinsha yago shari tautun kiranzu ene kuyu yago shi yongya de changme ene tonan shukshir chani ene huda chalochi。式典には104世ガデン・ツルバ・リンポチェ、ティクセ・リンポチェ、ドルバ・グシェ・リンポチェ、中央チベット政権の公安省のジャミャン・ツリン・ナムゲル代表、インド国会議員、その他ラダックレイの要人や関係らが出席しました。ベルガム・ドゥストゥンは毎年ラダック連邦直轄領宣言の記念日である8月5日にラダックの光栄を祝って開催されている式典です。今年はインダス川の光栄をテーマに開催されたものです。チベット事務局台湾のバワ・ケルサンギャンゼ代表は台北にてナンシー・ペロシ米国下院議長との懇談会に参加しました。代表は基調講演で中国共産党の弾圧と暴虐の元にあるチベットの人たちの現状について述べ、チベット問題の平和的な解決のためにダライラマ法王が提案した中道政策について力説しました。またバワ・ケルサンギャンゼ代表は国際社会からのチベットへの支援かつ強化に感謝の意を示し、特に米国議会が2022年にチベット政策支援法を可決し、中央チベット政権を全チベット人の代表として正式に承認したことにも言及しました。この懇談会には他に民主主義団体や人権活動から6名が参加しました。
nga rang so ja ru mo chi yue ba de na je ge zam ne ge ta no gu ba ge ane ka le zam bo da nga so tu chu chi de she ga zang de ne ka me le le chang soナンシー・ペロシ合衆国下院議長は8月2日火曜日25年ぶりに台湾を訪問しました。ペロシ氏は過去25年間に台湾を訪問した合衆国高官の中で最も高位となります。8月2日火曜日、オーストラリア議会でビクトリア州選出のジャネット・ライス元老院議員が最近開催された第8回世界チベット議員会議について報告しました。ライス議員は第8回世界チベット議員会議の宣言文を読み上げ、9月のチベットロビーデーにチベット人代表団が国会を訪れる際に彼らと面談するよう議員らに呼びかけました。さらにチベットの平和と正義のためにチベット友好議員連盟や超党派のオーストラリアチベット支援議員連盟への参加を呼びかけました。So I have come back to this from the convention into this place, fired up about the role that Australia and this Senate can play to achieve justice for the people of Tibet. And I encourage my fellow senators to meet with Tibetans when they visit Parliament in September and to join our parliamentary friendship group, the Australian All-Party Parliamentary Group for Tibet, to work with us together across party lines for peace and justice in Tibet. 8月1日月曜日、チベット事務局ブラッセンの陸人元官代表、ナムゲル・サムル事務局長、ヨーロッパチベット議会のルプテン・ギャソ議員、チベット人協会のメンバー、その他の多数のチベット人たちがパリ北駅でサキャ・ゴンマ・トルジン・リンポチェと42代のサキャ・トルジン・ラトナ・ワジラ・リンポチェを温く歓迎しました。また同日、シャルル・ド・ゴール空港にて第43世サキャ・トルジン・ギャナ・ワジラ・リンポチェを迎え入れました。サキャ派の構想らは7月30日から8月1日までパリに滞在し、パリで第2回ヨーロッパサキャ・ムーナムサキャ派の祈祷祭を行いました。7月27日水曜日、チベット事務局ブラシセンの臨人元官代表は台北代表省ベルギー EU の蔡明燕代表と会見しました。元官代表は蔡明燕氏に対してダライ・ラマ法王のラダック訪問やチベットの状況について説明しました。明燕氏は元官代表の訪問に謝意を示し、同事務所が EU で行っているさまざまな取り組みについて語りました。両代表はさまざまな分野において緊密に協力して両事務所の友好関係を深めることで合意しました。そして8月2日火曜日、元官代表は欧州ベトナム仏教会の招待を受け、パリの南に位置するエルビ郡にあるカインアン仏塔でベトナム人にとって最大の仏教の祝祭の一つであるビランお盆みたいな祭りの祭典に参加しました。代表は特にダライ・ラマ法王が2008年8月12日にこのカイアン仏塔を落成させて以来、ベトナムとチベットの仏教徒同士の間に精神的で融合的な絆が続いていることについて欧州ベトナム仏教会に感謝しました。チベットハウスブラジルは7月3日、サンパウロ市の有名なインド料理店トルシーにて非営利的団体のプラスアテナと共同でヨンゲ・ミンギョルムチェによる日常生活のための仏教の知恵という講演会を開催しました。ジグメツリン代表がヨンゲ・ミンギョル・リンポチェを迎え、プラスアテナのリア・ディスキン教授がリンポチェを紹介しました。リンポチェは瞑想セッションを行い、その後聴衆と交流もしました。ダライ・ラマ法王日本東アジア代表事務所のアリア・ツァワンゲルボ代表は大阪で新たに結成されたチベットを応援する全国地方議員の会の有沢優馬副会長と事務所で面会しました。有沢氏は東京都内での会議に出席した折にダライ・ラマ法王代表部事務所を訪問し、
チベットを応援する全国地方議員の会を設立したことを報告しました。有谷代表は有沢市と地方議員の皆様のチベット問題への関心と支援に感謝し、地方議会においてチベット問題を取り上げた彼女の尽力に感謝しました。また有谷代表はチベットの現状、亡命チベット人社会、そして中央チベット政権について説明し、議員の会からの断続的な支援を求めました。有沢氏はチベット問題は真実と非暴力の象徴であり、非常に重要な問題であると述べました。ダライ・ラマ法王の対話によるチベット問題の解決に向けた努力を評価して、平和的な解決のためにチベットを応援する全国地方議員の会からの全面的な支援を約束しました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。